ソーテルヌワインソーテルヌは、フランスの多くワインの一つで、ガロンネ川左岸のコミューンであるソーテルヌとその北に、続くボンム、ホルグ、プレーニャック、バルサックの5つの村で生産される。セミオン州とソービニオンブラン州のブドウで作られるキフワインで、ごく甘口で、蜂蜜のような香味を持ち、デザートワインとして味わわれている。有名な生産者としてはシャトー・ディケムが挙げられる。 ソーテルヌも1855年に、メドックと同様に格付けが行われ、特別一級グランドプレミアクルーにシャトー・ディケムが、一級プルミエクルーに、シャトー・ラ・トゥール・ブランシュなど11の生産者が、第二級、ドゥージエム・クルーにシャトー・ド・ミラなど13の生産者が、選ばれている。なお、こののうちで一番北にある、バルサック・バサック村は、独自の奥バルサックを持っており、格付けワインは、 A.C. バルザックか、A.C. ソーテルヌのどちらを名乗ってもよく、双方が市場に出荷されている。バルザックは日本語の表記では小説家のバルザックと同じになってしまうが、綴り字も発音も違い全く関係はない。ありがとうございます。